キングオブ自己啓発ブラック企業からバイリセグバイのホワイト企業に転職を成功させてぬくぬくサラリーマン YouTuber してる私サラタメがお送りします。今回はですね、自己啓発の定番中の土定番、世界でなんと3000万部も売れているという化け物級ベストセラー7つの習慣について解説します。もうこの本はビジネスマンであれば知らない人はいないかと思いますが、世界有数の影響力を持つビジネス思想家であるスティーブン・コビー先生がですね、25年間もかけて成功者と呼ばれるような方々、そして何百もの文献をもとに、成功するためにはどうすればいいか、その答えを記した本でございます。もし成功するためにはどうすればいいのかなんて悩んでる野心あふれる人がいればですね、私の動画を見てくださってる方の中にはそういう方結構多いんじゃないかと思うんですけども、もう結論ですね、この7つの習慣を読めばそれでいいと思います。私もなかなか多くの自己啓発書とかビジネス書読んできましたけど、その全てがほぼ網羅されてるんですよ。ただ本当に50年後100年後でも役に立つようなかなり本質的な内容であるからこそ、ちょっと概念的というか抽象的だなと感じる人もいる、そんな本ですので、今回は私なりに割とたくさんの本を読んできた知識とサラリーマンとしての経験も踏まえながら、なるべく手触り感を感じていただけるように分かりやすく解説していきます。では行きましょう。まず7つの習慣とは何なのかという全体像の話をします。7つって結構数が多いので、まずはざっくり全体のイメージを把握してほしいです。で、7つの習慣っていうのは、要は成功するための方法なんです。ただ、面白いのが、著者のコビー先生が指す成功っていうのは、ただ金持ちになるとか、そういう表面的なことじゃなくて、人格主義って言ってですね、つまりは素晴らしい人格を持った人間になるっていうことを指してるんです。素晴らしい人格を持つ、これこそが成功なんだと。だから、お金とか社会的地位もそうですけど、他に健康面でも、精神面でも、人間関係でも、そして知性という面でも、もうすべてにおいて高いレベルに行くための、その答えを教えてくれています。今私が言ったものすべてをバランスよく地道にレベルアップできずに、偏ったバランスで成功しても、それは一見成功した風に見えるだけで、心は虚しくなると、そんなの真の成功とは呼べないよと、コビー先生は語っています。だからこそ本書は今すぐ成功できる7つの方法とかじゃなくて7つの習慣ってタイトルなんでしょうね。あなたが絶対成功できる方法は教えると。ただ明日からすぐ億万長者みたいな表面的な成功じゃなくて、継続してコツコツと人間的に成長して本質的に成功してほしいんだと。そんなコビー先生からのメッセージが本書のタイトルには込められているんじゃないかと私は思います。では本題に入ります。一旦ですね、7つの習慣全部、ざっとキーワードだけお伝えします。別に暗記とかしなくていいので、全体の流れをまず掴んでください。まず一つ目の習慣、主体的であれ。二つ目、終わりを思い描け。三つ目、最優先事項を優先しろ。ここまでが一つ目のブロックです。続いて二つ目のブロックが、四つ目の習慣、ウィンウィンを考えろ。五つ目、相手を理解しろ。六つ目、シナジーを作れ。この4から6の習慣が二つ目のブロック。そして最後の仕上げで7つ目、刃を研げという習慣で締める。こんな感じで3つの習慣が2ブロックあって、そして最後の仕上げに刃を研げというのが全体の構成です。それでですね、これを本当にざっくりまとめちゃうと、最初の3つの習慣で、まず自分自身が成功しろと。自分自身が成功して、まず自立しろと。それでその3つの習慣で自立できたら、第2ブロックでは自分自身だけじゃなくて、周りの人も巻き込んでみんなで成功しろと。本書では公的成功、つまり公の人たちを巻き込んで成功することこそ真の成功だと書かれています。それでみんな巻き込んでみんなで成功、みんなでハッピーになったら、それでまあゴールっちゃゴールなんですけど、さすがコビー先生は厳しいんですよ。一回成功して終わりじゃないと。また何度でもみんなで成功できるように、さらに刃を研げと、自分をさらに磨き続けろと、そんな構成になっています。どうでしょうか？全体の流れなんとなく分かっていただけましたかね？一旦まとめると、最初の3つの習慣でまず自分が成功して、次の3つの習慣でみんなも巻き込んで成功して、そして最後に自分磨き、こんな流れです。おそらくですね、全体の流れをなんとなく分かっていただけたかと思いますので、ここからはそれぞれ7つの習慣を、7つもあるんで超ざっくりになっちゃいますけども、補足しながらスピーディーに解説していきます。ぜひですね、それぞれの習慣に対して自分はできてるかなみたいな視点で聞いていただければと思います。では詳細いきましょう。まず一つ目は主体的であるという習慣で、これはつまり自分の人生を人任せにしてないかってことです。わかりやすい例で言えば、何かミスとかトラブルが起きた時ですね。その時に、これは〇〇さんのせいだよなとか思っちゃう人、これは主体性がない人です。一方で主体性のある人っていうのは、この点に関しては自分の責任でもあるから、こうやって対策しようと、次回からはここを気をつけようみたいな感じで考えられる人です。
主体性がある人っていうのは人のせいとか環境のせいにして済ませないで自分の力でどうにかできることはないかって考えて自分の人生が良くなるのも悪くなるのも可能な限り自分でコントロールしようと行動するんです。そうですね、これ一つ目からめっちゃ大事ですね。まずこの主体的であるっていうのが第一の習慣です。次に二つ目は終わりを思い描くことから始めるという習慣です。これよく聞く話ではありますけど人生も仕事もゴールを描かなきゃ始まんないよってことです。コビー先生は特に人生においてのゴールを明確にしろと言います。人生のゴールなので死ぬっていうことを意識するとも言えます。具体的にどういうことかっていうと例えば自分が死んでしまって自分のお葬式に参列した人たちに何て言われたいかそれを一回考えてみろと。やっぱり成功するためには死を意識するっていうのはめっちゃ大事だと思うんでぜひ興味のある方は死の正体っていう本を解説した私の動画も見てほしいんですけども、あとこれも大事ですね。ミッションステートメントっていう、まあ自分の人生のキャッチコピーみたいなものですね。このミッションステートメントも考えた方がいいと語られています。自分の人生をどんなものにしたいか、例えば私で言えば笑い笑わせ続けそんで死ぬっていうミッションステートメントを持ってます。自分がまず楽しんでそれでどうにかできる範囲で周りのみんなにも楽しんでもらってそんなことを続けてるうちに死にたいなっていう自分なりのルールを持ってますんで、それこそ本業とか副業みたいな仕事だろうが人間関係だろうが時間の使い方だろうが常にこのルールからミッションステートメントから外れないようにしてます。ぜひ皆さんも、まあちょっとめんどくさいかもしれないですけど、自分のミッションステートメント、どういう人生を過ごしたいかということを一度考えてみてください。そして三つ目は、最優先事項を優先するという習慣です。これはぜひ参考として私のエッセンシャル思考の動画を見ていただきたいんですが、要は二つ目の習慣で自分のゴールをちゃんと設定しても、そのゴールに近づけるようなことを特に優先して取り組まないと全然意味がないっていうことです。日頃あんま意識しないですけど、私たちに与えられた時間はやっぱ限られていて、しかもそんなに多いわけでもないですから、ゴールを決めたら、次はそのゴールに近づくために必要なことをちゃんと優先して進めていかないと間に合わないんですよ。この三つ目の習慣ですごい大事なことが、優先事項っていうのは急ぎの仕事みたいなそういう意味じゃなくて、自分の設定したゴールに近づくために重要なものなんだっていうことです。緊急性よりも重要性の方が大事なんです。ここを履き違えてしまうと、トゥードゥーリストとか、Google カレンダーとか、たとえそういう便利ツールを使ったとしても、ただ効率的にこなすだけになってしまって、なかなかゴールに近づけない、そんな状況に陥ってしまうんです。優秀な人でも、時間を管理してるようで、時間に管理されちゃってるみたいな人って結構います。時間を管理するっていうよりも、やっぱりそもそもの自分の人生を管理するっていう意識を持った方がいいかなと思います。ということで、ここまでの第1から第3の習慣で、1ブロック目が終了です。まず主体性を持って自分で責任を取る。そしてゴールを明確にして、そのゴール達成に重要なことに対して優先的に注力する。まず自分自身だけが成功するには、これだけでいいって考えると結構シンプルですよね。そしてですね、自分だけじゃなくてみんなで成功するための第2ブロックに突入するわけなんですが、そこで登場するのが4つ目の習慣、ウィンウィンを考えるというものです。ウィンウィンの関係を築こうみたいな話、これってめっちゃよく聞くと思うので、あんまり詳しく説明しませんけども、要は常に勝者と敗者が生まれるっていう認識は捨てましょうと。関係者がみんな得する方法はどこかにあるはずって信じて行動しないと、みんなを巻き込んで成功するっていう第二ステージには到達できませんってことです。ここら辺はそうですね、私のハーバード流交渉術って本の解説動画が結構参考になると思うので、ぜひ見てみてください。そして5つ目、まず理解に徹し、そして理解されるという習慣です。これはウィンウィンの関係を構築するためにめっちゃ重要な考え方で、我々って、というか私みたいなおしゃべりな人は特になんですけど、相手の悩みとか聞いてても、ちょっと触りの部分聞いただけですぐアドバイスしたりしだすんですよ。これじゃダメなんですよ。これ私もいつもやっちゃうんで、この機会に反省してるんですけど、コビー先生が言うのは、まずよくよく相手の話を核心部分まで聞けと。相手は悩み相談とか言いながらも、実はその人自身で答えを持ってる場合もあると。というか、そういう場合が多いと。なのに、私なんかほんとダメで、自分だったらこうするとか、自分の時はこうだったとか言っちゃうんすよね。ダメなんすよね。さらため一旦黙れと。まず、よくよく聞いて、情報を耳に入れるだけじゃなくて、その人に感情移入しながら聞いてあげる。これがより良いウィンウィンの関係を構築するために大事なことなので、ぜひ、私だけじゃなく、皆さんもお気をつけください。そしてついに6つ目まで来ました。もうほぼ最後ですが、6つ目、シナジーを作り出すという習慣です。これはウィンウィンの関係を目指して、相手に感情移入するぐらい耳を傾けたらできることなのかなと思うんですけども、そうですね、注意点としては、シナジーと妥協は全く違うっていう点です。
誰かと力を合わせるとなると、どうしても相手と自分の違いみたいな部分って生まれるじゃないですか。そうなった時に、ここら辺なら私も相手も納得するから、まあ大人になってここら辺のラインでお互い納得しましょうみたいなことってよくやっちゃうじゃないですか。コビー先生はそれじゃダメだと。それはシナジーじゃなくてただの妥協だと。相手との違いを尊重しろ、歓迎しろと。相手との違いを生かして仲良くなんとなくの着地点を探すとかそういうんじゃなくて、お互いの力が掛け算になるような最高の結果を諦めるなと語られています。ちょっとこれは難しいですよね。正直私にこれまだ全然できてないですし、難しいレベルなので、ぶっちゃけよくわかりませんっていうのが感想です。そしてここまでやって最後に待ち構えるのは7つ目、刃を研ぐという習慣です。まあこれはざっくり言ってしまえば、大成功できたとしても油断しないでさらに自分を磨き続けろっていうことです。注意点としてはですね、自分を磨くって時に考えがちなのは、じゃあ本でも読んで勉強しようみたいなことですけど、コビー先生はそういう知性という面だけじゃなくて、体力面、精神面、人間関係すべて磨けと。具体的に言えば、そうですね、本も読んで筋トレもして、いろんな人にも積極的に会いに行って、さらに芸術に触れて瞑想とかもして精神面も鍛えろみたいなことです。いやいや待ってくれコビー先生と、やること多いよって思いましたかね。それはですね、私も正直そう思いましたんで、自分のできることからみたいな感じでまずはいいのかなと思います。あとそうですね、この刃を研ぐっていうのが最後にあるっていうのがすごく意味があると思うんですよ。というのも、我々サラリーマンってとにかく英語を勉強しようとか、とりあえず簿記でも取っとくかみたいな自分磨きって結構しちゃうじゃないですか。でもこれって第1から第6の習慣を理解しないで、急に第7の習慣から始めるみたいな感じになっちゃってると思うんですよ。そうすると自分磨きが何のためにやってるかよくわかんなくなって空回りしちゃうような気がするので、第1から第6とまでは言わないんですけども、せめて第1から第3の習慣で自分は最終的にどうなりたいかっていうことを考えて、あと優先事項は何なのかっていうことをちゃんと整理して、それから自分磨きした方が効果的なんだろうなと私は思いました。はい、ということで今回はキングオブ自己啓発7つの習慣について解説しました。まとめると、7つの習慣って本はですね、表面的に金持ちになる方法とかじゃなくて、本質的に人間として心豊かに成功する方法が書かれた本でして、その7つの習慣のキーワードだけざっと挙げると、1つ目の習慣は主体的、2つ目は終わりを思い描け、3つ目は最優先事項、4つ目はウィンウィン、5つ目は相手を理解、6つ目はシナジー、そして最後の仕上げで7つ目、刃を研げ、みたいな流れになってまして、最初の3つの習慣でまず自立して自分自身成功して、次の3つの習慣でみんなを巻き込んでみんなで成功する、そして最後に刃を研いで成長し続ける、そんな内容でございました。それでもう結構お腹いっぱいかもしれませんが、今回のサラタメ的補足です。ちょっと7つ多いよと、結局どれが一番大事なのか教えてよって思われた方のためにお伝えしようと思います。私は一番最初の主体的である、これが一番大事だと思います。結局は主体的に自分の人生を自分の手でどうにかしたいって思うかどうか、ここが一番重要だと思います。というのも、7つの習慣聞いてもらって分かったかと思うんですけど、というか私も思いましたけど、成功するのってめっちゃ大変じゃないですか。こんな7つも習慣にできるかよって思いませんかね。絶対こんな7つもやるの大変なんですよ。そんな時に頼りになるのって、とはいえ自分の人生のボスは自分でありたいと、なんかよくわかんないハゲた上司、マウントばっか取ってくる友達、そんな奴らに人生を支配されてたまるかと、そう強く思って戦えるか、その気持ちが重要だと思います。なのでまずは主体的であること。そのために一番簡単に始められることで言うと、自分の言葉だけでも変えるってことですかね。例えば何かトラブルが起きちゃった時に、〇〇さんのせいとか、時間がなかったからとか、そういう外部要因のせいにするんじゃなくて、じゃあ自分はこうしようと、そういう言葉ですね。明日からすぐに主体的な行動を始めるってなかなかハードル高いと思うんですけど、まずは自分から発する言葉だけでも主体的ぶってみる、主体的な自分を演じてみる、そんなことから始めてみてもいいのかなと思います。まあとか言って偉そうにアドバイスしておきながらすいません。私自身も全然7つの習慣できてないので、ぜひ一緒にですね、人生をかけてこの7つの習慣クリアしていきましょう。以上でございます。もしこの動画がためになったという方はチャンネル登録、いいねボタン、コメントなどいただけたらとても嬉しいです。説明欄に今回ご紹介した本のリンクも貼っておきます。おすすめの本ですので、気になった方はそちらもぜひチェックしてみてください。あとツイッターもやってますので、よければフォローしてみてください。ではまたお会いしましょう。 See you next time.